うん。もうね、ライブもだってあと、今聞こえた今、腰ゴキゴキって言ったんだけど、パキパキって言った。聞こえた？聞こえんかな？でもパキパキって言ったわ。聞こえた嘘聞こえた？めっちゃパキパキって言ったよな、今。今座り直したの。座り直したらさ、バキバキって言ったんだけど。全然痛くないけどね。大丈夫、大丈夫。びっくりした。びっくりした。そう、左の腰が、バキバキンって。椅子の音じゃない。椅子の音じゃないよ、これ。世の腰から出た音。でも全然痛くないよ。うん。全然痛くない。うん。大丈夫、大丈夫。成長期でボキボキってならんだろ。成長痛っていうさ、感じたことない。